こんにちは、ももみです。今回は電子レンジで作れるレシピ5選をご紹介していきたいと思います。早速ご飯を作っていこうと思うんですけど、まず最初にご紹介するレシピはプルコギです。こんな感じで夜ご飯完成です。いただきます。今からご飯を作っていくんですけど、今日は鶏肉のガーリックトマト煮込みを作っていきたいと思います。使っていく材料がこんな感じです。鶏肉とカットトマト、しめじと玉ねぎです。こんな感じで完成です。いただきます。今からご飯を作っていくんですけど、今日は鮭と野菜のコクうま蒸しを作っていきたいと思います。
こんな感じで完成です。いただきます。今からご飯を作っていくんですけど、今日は酢鶏を作っていこうかなと思います。こんな感じで完成です。いただきます。今からご飯を作っていくんですけど、今日は豚肉とナスの重ね蒸しを作っていきたいと思います。こんな感じで完成です。いただきます。